こんにちは、隙間のリリーです。メレのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はカウラナカバイハエを取り上げたいと思います。この歌はフェイシングフューチャーってウィズのアルバムに収められているバージョンでよく知られているかなと思うんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。カウラナおカバイハエ、イケカイハーバナバナ。カバイハエというのはハワイ島の西側小原地域にある港町の名前なんですけれども、固有名なので大きな「お」がついて主語になっています。カバイハエはカウラナです。なぜカウラナなのか、理由がこの後続きます。一見カイハーバナバナ、ハーバナバナ、ささやくような海で知られる静かな港町です。カウラナカバイハエはとってもシンプルな命令で、この後すぐに不意の部分、繰り返される部分が続くんですけれども、オーレロ前かヒコマイオプワカイリマ。オーレロは語る言うっていう意味ですが、オーレロ前なのでこちらに向けて語られる、聞こえてくるということですね。どこから聞こえてくるのか。マイカヒコ、カヒコっていうのは古いとか昔とかそういう意味ですけれど、遠い昔から過ぎ去った過去から聞こえてくる。何が聞こえてくるのか。プアカイリマン、プアカイリマンのプアカイリマンにまつわる物語が、物語っていうハワイ語は歌詞には含まれないんですけれど、プアカイリマの記憶がこちらに届けられる、そんな歌詞なんですけれども、プアカイリマっていうのは何なのか、そしてカバイハエっていう町はどんな歴史をたどってきたのか、そのあたりがわからないとピンとこない、そういう意味では難しい命令かなと思います。プアカイリマっていうのは昔カバイハエの沖にあったリーフの名前で、1946年にカバイハエの町が津波に襲われた時に亡くなってしまった、そんな場所で、その後カバイハエの港が整備されて海岸線が変わり町の風景が変わってっていう、そういうカバイハエだったりするんですけれども、失われた島の記憶が波に耳を傾けてると蘇ってくるみたいな、そんなノスタルジックな雰囲気もあるんですが、それだけじゃないっていうことがこの「フェイシングフューチャー」のアルバムに書かれてる、イスラエルの思いですね。このアルバムを作った彼の思いを読んでみるとちょっと違うんじゃないかなと思ったので、私なりにこの CD に記されているアルバムのコンセプトを訳したものを読んでみたいと思います。後ろを向いて僕は過去を知った。我々のネーションは乗っ取られ失われてしまった。我々の土地は我々自身から遠ざかってしまった。発展と引き換えに明け渡した者たち、あのすべての者たちは何と言うだろう。そして我々は何と返せるだろうか。未来に向かいながら僕は希望を見ている。我々ハワイアンが生き残れますよう、我々ハワイアンが繁栄しますよう、再び僕らが神に守られてこの大地からその実りを祝福として与えられますように。希望がなければ僕は生きることができない。過去を忘れず、でも決してそこにとどまってはいけない。我々の希望のすべてがそこにある、その未来にこそ向かおうではないか。後ろを向いて僕は過去を知ったっていう、まさにこれなんですけれど、イスラエルが後ろを向いている、これは過去を振り返りながら後ろ向きになっているというだけではなくて、前に進むためにこそ過去を見ているっていう、そういう意味合いがあるんですね。そんなことを思いながら改めてカオラナカバイハエを読んでみると、単にノスタルジックな歌じゃないなと思われますし、単なるヒーリングミュージックじゃないなと、そんなことを改めて思ってしまうカオラナカバイハエなんですけれども、そんなことを改めて考えながら
ハワイ語を知るっていうこと以上に大事なことというか、知っておかなければいけないハワイの事情、歴史的なことがたくさんあるなと改めて思ったりします。メレのためのハワイ語ミニ講座終わります。